ゲームソフトとゲーム開発の軌跡を一冊に収めた限定書籍に合わせて、人間の五感を刺激する5つのアイテム、ですね、ダーティサック、サウンドトラック CD、プレイングカード、マグカップ、ハーブシードをセットにした E カップコン限定版が予約中です。その聴覚であるサウンドトラック CD の一部を視聴公開しております。今流れてますね。はい、ちょっと怖い感じですけど、なかなか怖いのでぜひ聞いてみてください。その他にも E カップコンではリミテッドエディションやエクステンデッドエディションなど、全4ラインナップで予約も受付中となっております。こちらもよろしくお願いします。はい、一部ものが今ゴーさんは持ってるかな。はい、これプレインカード。あー、あれあれ、急になんかやろうとしちゃって。このトランプいいですね。誰がわかんねん。はい、なんかちょっと汚れてたね。そうなんですね。体験版の家あったでしょ。はい、あそこの家にあるプレイングカードという設定のカードなんです。だいぶ汚れてる。家族が遊んでるやつ。そうです、あのファミリーが。変な家族ね。ジャックがやばいな。で、このね、マグカップ、これなんか E カップ限定版ついてるやつ。普通のね、いい感じのマグカップじゃない。あ、違う。あ、そうですね、コンプリートエディションです。これね、お湯入れると色変わるやつなんですよ。どうなるんだろう。お風呂はまあ、いい湯だ。あー、変わった。なんかすごい、なんか黒いの浮き出てきたよ。ほんとだ、これが出てくる。まだ上の方も出てくる。そうですね、今から出てくると。え、こんなのあるんだ。こういうギミックがありますね。熱い。それ熱いでしょ。お湯やもん。うわ、すごい。すごいな。すごい、どんどん出てきた。ちょっとね、模様がブワーっと出てくる感じですね。割れそう。まあ、これが何なのかみたいなのはゲームやればわかるということです。はい、0と1が入ってるということで、はい、このバイオですね。はい、11月24日と1月26日発売のバイオハザードグッズ情報になります。アクリル時計のアンブレラ、ダブルアクリルキーホルダーとか缶バッジ、あとロケラン型クッション。クッションですからね。いいじゃないですか。誰が考えるの。じゃあね、クッションあれ中黒いのちゃんと入ってるんですよね。構えてる人誰なんやろ、ね、気になるな。どういう気持ちなんだ。気になります。ぽいね、ぽいね、ぽいね。花さんでしょ。さらっと言っちゃった。うん、右下はそうだな、間違いないな。後ろにある。あ、時計が。いろいろ全部後ろにある。へぇ、ロケランもありますよ。さあ、もう一枚あります。これね、6万円切れの時計で、こっちが、アンブレラの時計。これ分かりやすいですよね、でも。これ、まあ、分かんないです。どこがどうだねみたいな感じですね。そうか。ちょっとね。上がね、こういう順にね。まあ、分かりやすいかも。分かりやすい。これロケラン、玉で出ます。おぉ、サンプルなんで、玉今引っかかってますけど。サンプルです。出ます。本番は出ます。本物は出る。本物は全部出ます。すげえ。いや、いいですね。いいな。